今回の高橋ファイルは、前回電池交換したナビですね。純正の電池が出てきたということで、純正に入れ替えてというのと、あと充電ができないということで、見ていきます。こちら本部、朝ごはん食べたんですか？どうぞ。食べてない。はい、ではこれから準備しますので、10分後あたりどうですか？朝ごはん。了解。
本部、こちら本部、そろそろいかがですか、どうぞ。了解。朝ごはん食べてから続きやります。
今 3.93V。これで充電入れてみます。4.11。充電入ってますね。これで完成しました。充電ラインは別に内部に埋め込みました。まあ、ここで充電入れても、多分どっかに充電されてるよっていうマーク、それは出ないですね。直接こっちからバッテリーへ充電入るようにユニット組みましたんで。今回は以上です。まだまだ使用できると思います。でもさ、高橋ファイルちょっと違う。高橋ファイル光ってる。高
橋ファイルいい汗かいてる高橋ファイル男だぜ